ガムです。いつもご視聴ありがとうございます。はい、今日はこのセレクトモカさんの、色違いバージョンを着てみました。大きさとかは全然変わらないし、ニットを持った感じの重さも変わらないですが、色違いで買いました。で、あと、数日後なのかな、何日後かわからないけど、頼んであった赤も、到着するみたいです。赤何気に楽しみです。これ今初めて今日着たんですけど、色合いは動画にするとね、本当の色ってわかりづらいけど、色的に色の名前ってなんだっけな、サイト見ればわかるんですけど、こんな感じで、02番ですね。名前はセレクトモカさんです。セレクトモカ、これもあの若い可愛いあのキノコちゃんが紹介してたから私分かったんだけど、そうじゃなかったら知らないままです。やっぱりその可愛い女の子の動画を見るといろんな情報が出てくるので、最近はそういう全然年齢がかけ離れているかなり年下の女の子の動画を割と好きで見てます。同年代の方のも見るんだけど、こうちょっとね、若い感覚も取り入れたいじゃないですかね。仕事にも若い感覚が必要なので結構大変なんですよね。こう感覚的に昭和生まれなもので、聖子ちゃんカットが主流の時代に、高校とかそういう時代を過ごしたから、どうしてもああいう感じ、ブロースタイルとかはまあまあ得意の方なんだけど、今時のってなってくるとね、ちょっと後ろちらっと見えると思うんですけど、ウィッキーさんで、まあそうですね、こうインスタとかね、ああ可愛い髪型だなって思ったものを自分なりにですね研究して、なかなかね難しいなと思いながらもやってるんですけど、やっぱ見るのと自分でやるのって全然違うから、こう試行錯誤でね、見た目こんな感じだったからこうかなみたいな、レシピとかっていうのも特にないから、まあ多分応用、今まで自分がやってきた、ピン使いとか髪の持ってき方の応用で出来上がるもんなんだけど、なんせ感覚が硬いというか古いので、このゆるふわみたいなものを作るのにちょっと苦戦する年代なんですが、頑張るぞー。はい、ということでベレー帽なんですけど、ファーがついてるタイプのベレー帽、何年前のだろう、2、3年前かな、2年ぐらい前かな、お嬢さんから買ってもらったんです。どこで買ったのだったら、まあ、どこでも多分売ってたんですよ、その頃流行ってたんです。これはメガドンキで買ってもらったんですが、はい、未だに本当はこれサイドに持ってきて被るのかな、でも私の場合なんか粉になっちゃってなんか似合わないというか、ちょっとバランスがおかしくなるから、自分はここにあるのが一番好きです。後頭部に、気になる後頭部にボリュームも出るし、はい、
で、これが、ね、GU のピアスです。で今日はそうデニムに合わせました。これね、はい、これ DGY のゆったり、なんだサルエルじゃない膝出るパンツみたいなこれに合わせてみました。で靴下も島村で買ったやつなんだけど、その島村の靴下ももう何年も前のです。これ物持ちがいいと言われた、そう物持ちがいいですねってコメントいただいてるんですけど、はい、好きなものだったらずっと、はい、破れたり着れなくなるまで着ますし使います。その代わりやっぱりこうやっぱりねプチプラだろうがね高かろうがね好きなものは本当好きでずっと使うんだけど、いや、まあ、最近の傾向としてはプチプラもののやっぱ島村で買ったものとかは一回着てうーんって思ったらもう着なくなっちゃったりとかするんですよ。だから、無駄遣いではないけどちょっとこう着てみないとわからないものも、ね、あるから何事もチャレンジなんだけど、なのであまりこう軽く飛びつかないようにしようかなと思うんですはい、ということでこんな感じですねそうだ、今日のメイクはね最近はパウダーで眉毛描いてるんですよ。だからちょっとこう太いでしょう。で前髪今日はオイルをつけてます。先日あの、ね、息子からヘアマニキュアオレンジ系のしてもらったんだけど、少しずつ色が落ちてきて、なんとなく髪の色がなんとなく明るくなって見えるような気がする気のせいかなちょっともうちょっとこう明るくなんないかなはい、ということでこんな感じで、生きてますは、上からベレー帽が、フィリル、ニットがユニクロで、中に着てる長袖の T シャツで、裾からちょっとね白いのが見えるのが GU でしょ。そしてコーデュロイパンツは楽天から買ってるんですけど、楽天ルームの方に入ってます。でピアスは GU です。そしてですね、私携帯ケース買ってたんですよ。でネットでねで届いたのでご紹介します。これもね私の楽天ルームには入ってるんですけど、なんか知らないで買っちゃってた。っていうのはチェーンがついてたんですよこれちょっとあれこんなの頼んだかなって思ったんだけど、でこのこれはケースはこういうかわいい、ミナペルホネンみたいなの柄みたいな、ちょっと開けますね。届いたばっかりです。そうそう、こんな感じで、ね、ちょっとなんか高級なブランドっぽいでしょ中は普通ですね。ここ硬い感じ、ここにケース入ってますね。なんかケース、カードケース、ここにもついてます。ミナペル骨風っていうのかなっていう。そしてそれにこのチェーンがついてたんで、これどうやって使うのかしらって今思ったんだけど、携帯をぶら下げるためのものかしら。なんかチェーンがやたら立派なんだけど、こんな感じよ。すごい、こんな感じ。え、つけれるの？あ、つけれますわ。ここに穴があるからやってみよう。こんな風に言うと、私不器用だから開けるのも下手くそか。開けてつければいいんだ。で、これでいいのかな？あ、ついた。で、ちなみにこの形は iPhone 11 Pro、11 Pro。こんな感じ。かわいい。バッグみたい。これ普通のバッグにも使えるかな？こんなのあるか。こうやって携帯持てばいいの？こうやって違う。いや、でもあ、そっか、すぐ撮りたい人は、私みたいな人はこう、あ、すごい便利かもしれない意外と便利かもしれない。よかったかもしれない。いや、はい、ちなみに値段は1000円と消費税、送料無料でしたこれはねちょっと意外でした。わー、すごい
なんか高級なバッグみたい。あ、ということで携帯ケースのご紹介でした。入れてみようと思います。早速今度からこういう風に、こういう風に歩いてはい、ということで今回はこんな感じです。何かのお役に立ちましたらチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またね。いつもありがとうございます。楽天ルームに入ってます。